傘だけ入るとまず目に飛び込んできたのがあのカメラ、あれは監視カメラ、警察が来たら走なんか補正なの。中核派はキャンパス内での活動を充実のサービスを提供、直感的な操作性、充実の標準機能がコストを削減し短期導入を実現します。なぜ若者たちは中核派に入ったのか。本気で社会を変えようと思って